こんにちは、タクマットです。今回は2001年のザ・マットカプセルマーケットについてお話をしております。今回は中編の動画になります。中編はですね、もうまるっと1枚のアルバムについてお話をしたいと思うんですけれども、7月11日ですね、マット9枚目のフルアルバム10の発売になります。ね、もうほんと完璧なんじゃないかっていうぐらいかっこいいアルバムで、マットはこの時メジャー10周年を記念して、まあ一応10というタイトルを付けたみたいなんですけども、本当にすごいアルバムで、このアルバム、まあ前回の教えたインディーストーショーと同じ路線なんですけども、まあよりこのポップになってですね、こうテクノ的な要素とかも加わって強くなってるかなというふうな印象ですね。この CD もすごい、これ日本版でこういう海外版とかがあったりとかしますし、海外の方ではね、フライハイとかガガライフとかのシングルカットもね、いろいろされてるみたいなんですけども、まあその辺もまた時期が違うので、またおいおい紹介していこうと思ってます。そしてまたね、時期も違うんですけど、こういうねアナログ版も発売されてますね。こちらが10のフライヤーになります。裏面がね、こういうキューブリックが載ってるものと、あとね、この時期にこういう10のツアーのねフライヤーもありましたね。こういうブラックサイボーになってて、すごくかっこいいですよね。でこれがその10のポスターになります。でまあこの10なんですけどね、まずイントロダクション10なんですけれども、もう初めて聞いた時、あのリフのねかっこよさに本当にいきなりやられたなって感じなんですけども、一発目にふさわしい曲ってことで、この曲は機械に対して人間しか出せないグルーヴっていうのが合わさっている曲っていうことで、頭からいきなり時は来たっていうねメッセージとかしてるところもすごくかっこいいなって思います。雲に関してはアルバムのクッションになっている曲っていうことで、あとで声だけでいかに雰囲気をこう出せるかっていうところが難しかったっていう形で京野さんが言ってましたね。でワーダンスに関してはキリングジョークのカバーということで、これ比較的生音の感の強い仕上がりになっているっていう形ですね。でカンオブディスに関してはこれめちゃめちゃポップな曲で大好きで、これね、なぜかねライブでねやらなかったんですよね。なんでライブでもねすごい聴きたかったなって思う曲ですね。ビットクラッシャーに関してはこのアルバムの中で一番生音に近い形で演奏されてまして、グルーヴ感を出した曲っていう風に書いてますね。で This is Matt Style なんですけども、これ一撃必殺の30秒のインストチューンでして、ミノルさんがギターを弾いてて、昔やってた曲のリフのパターンっていうのからあえて始まってですね、今のマットっぽい展開になっていくっていうね曲なんですけども、めちゃめちゃかっこよくて、ミノルさんが参加しなかったらこの曲はなかったっていうことみたいですね。でグッドデイなんですけども、たけしさん曰くこの曲はミノルさんのヘナヘナのギターソロがすごくいい感じを出してるということで、このソロはヘナヘナであればヘナヘナであるほどいいっていう風に話してましたね。でノーフードドリンクオアスモーキングなんですけども、ボコーダーを使ったたけしさんの声とあのヘビーなリフがめっちゃいい感じだかなって思いますね。僕すごい好きな曲ですね。 RDMC、 これはもう最後はハッピーな曲で終わらせたかったっていう形で京野さんは言ってました。とにかくレコーディングにすごく時間をかけたっていうアルバムらしくって、最後までこだわったアルバムってことですごくかっこいいと思います。そしてこのアルバム10といえばですね、キューブリックの8体セットがやっぱりついてくるアルバムとして、このアルバムの発売を記念してキューブリックが発売されてるんですけれども、まず8体セットこちらになりますね。こういう赤箱のね、これが初めのキューブリックセットなんですけども、でこのキューブリックですね、まあものすごい人気で、はじめこの赤箱は5000セット限定で販売されたんですけども、マットファンとこの頃のキューブリックの人気ってのものすごくて、キューブリックファンとの両方からもオーダーが殺到して、一瞬でその5000セットが売り切れてしまったんですよね。そしてだいぶ買えなかった人もいっぱいいたということで、この黒箱の版が追加で受注生産という形で販売された形なんですけども、こちらも受注生産だったので期間中に申し込めば買えたものという形なんですけども、中身両方とも同じキューブリックが入っている形でして、これもねキューブリック本当によくできてて、例えばブラックサイボーンとかも一体ずつ顔がちょっと違ったりね、気に入ってるキューブリックですね。こういうキューブリック紛争っていうのがですね当時あったんですよね。そしてまだまだ発売記念関連グッズがありまして、アルバムの中に入ってた記念 T シャツの書いたものっていうのがこのですね、ホワイトクラッシャーとブラックサイボーの T シャツ、これそれぞれ白と黒がありますね。こういうものが書いたのと、あとですねこれですね、タワーレコード限定で独占販売で販売された記念 T シャツのがこの T シャツになりますね。こういう表がもうタワーレコードのロゴとマットのロゴをね掛け合わせたようなロゴと、裏面にはこういうホワイトクラッシャーのキューブリックが載ってて、ここにねノーマットノーライフってこれいい言葉ですよね。こういうのが載ってますね。でこれはこういう白もありますね。この T シャツはねすごい思い入れがあって、発売日前に僕徹夜でねタワレコの渋谷に並んだ思い出があって、結構ねその時ね行列がすごいできてて、まあ僕は結構早い時から並んでたから、まあ安心して買えるだろうなと思ったんですけど、結構買えなかった人もいるんじゃないかなって思いますね。でこの頃またこのケイティとのダブルネーム T シャツっていうのもありますね。そしてノベルティなんですけども、これすごいねちょっと貴重なものなんですが、
こちらなんですよ。マットマウスとマウスマットっていうですね、当時の10発売した時にこの雑誌の検証とかでしかですね、当たらなかったノベリティグッズなんですけども、これね、本当に僕当時何枚もハガキ出して どうしても欲しくて応募したんですけど、どうしても当たらなくて、もう探し続けてたら僕の友達のグッドガールさんがですね、僕のために買ってくれたんですよっていう、すごく感謝してるんですけども、こういうものがあります。こういうね、マウスパッドの方も、まあマウスマットかの方もこういう形になってますね。これもね、もったいなくて開けられないですけどね。で、その他にもタワーレコード限定でキューブリック用の T シャツっていうのが当たるっていうのも当時あったみたいですね。裏面にはこうタワーレコードって書いてある感じですね。これも非売品でね、珍しいものかなと思います。で、この他にもこういう特典で言えば HMV はマットオリジナルマウス、マットマウス、これはね、さっきこの紹介したこれとはまたちょっと違うものになるかと思うんですけども、そういうものがあったりとか、新生堂ではオリジナルマウスパッドですね、マウスマットっていう名前でマウスパッドがあるみたいで、それ確かね、赤色のねマウスパッドだったと思うんですけども、そういったものも存在してるみたいですね。で、10は10でこういうバンドスコアもまた発売されてまして、この中にまた同期音源とかも入ってて、これもまたいいアイテムかなって思います。で、その10発売の前日の7月10日に、閉店後の渋谷のタワレコに実はメンバーがですね、見学に行ってたみたいで、実物のね、このホワイトクラッシャーがですね、飾られてて、メンバーも初めてその時見たみたいで、すごい興奮したらしいんですよね。で、自分も見たことあるんですけども、本当にこのロボットね、すっごくよくできてて、あの、かっこいいロボットですね、本当に。このロボットは、この豚マスクを制作された方と同じ方が作られたロボットっていうことなんですよね。このロボットまた見たいですね、本当に。なんかね、動くんですよ、ガシャンガシャンガシャンって。で、また10は9月ぐらいからデストロイダーストアでですね、1曲ずつのコンセプトの T シャツっていうのが販売されてまして、全部は持ってないんですけども、例えばこういうカウスステップであったりとか、こういうガガライフの T シャツとかですね、あとこういう This is Matt Style の T シャツとか、まあ名前かをこうやって持ってるんですけども、 T シャツのリリース数が多くて、僕としてはですね、全部欲しいんですけれども、なかなか財布と相談して買っていったっていう感じですね。ということで、中編の動画はこの辺で終わりたいと思います。また後編も見てくれたら嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。たくまとでした。